おかしなこと言ってもいい？そういうの大好きだ。どこにも出口のない日々が突然に変わりそう。僕も同じこと考えてた。だってどこにも居場所のない日々で探し続けていたこんな人を初めてのときめきだよ。二人だから旅の明けて飛び出せるよ。今もっと二人だから。教えてよ、何が好きか。サンドイッチ。僕と同じじゃないか。私たちはよく似てるね。あ、また揃った。考えてること、感じていること、そう本当に似てるね。一人一人寂しい日々にもうお別れしよう。二人だから。おかしなこと言ってもいい？僕と結婚してくれ。もっとおかしなこと言ってもいい？もちろん。